明けましておめでとうございます。デジストリパーです。デジストリパーです。はい、2020年にあったいいことということですが、じゃあ風見くんから。はい、家にスタジオを作りました。ドラム叩ける。いやお世話になりました。はい、嬉しかったこと、5人で、5人の体が元気だったことですね、シンプルに。で、笑い合えたことになります。そうですね、やっぱりライブとか全然できなかったし、メンバーみんなで、音を合わせることがない時間がすごく長くあったんですけれど、だからこそ一発目で、ね、5人でバーンって音出した時に、すげえ初心に帰ってその楽しさが分かったのよかった。7月のね、そう、うん、スタジオに入って久しぶりにやった時とかです。はい、僕は、メンバーにずっと内緒にしていた、アップライトを購入して、新しい音に触れることの楽しみを、再確認できました。はい、ということで、いつか、海外行ける時が来たらですね、デジストリッパー5人で伺いますので、みんな待ってください。デジストリッパーでした。はい、コロナね、コロナウイルスまだ終わってないですけれども、どうですか、風見くんとかどうやって乗り切りました、緊急事態宣言の時。すごい難しい、まだ乗り切ってないんだけど。終わってないですけどね、その3月4月の話を。終わってないけどね、乗り切れてたかどうかもわかんないわ。でも気づいたら2020年が終わってたな。なんとも言えない記憶ない系、記憶ない系だね。なるほど、ノリノリだったと。じゃあなおちゃんはどうですか。これでももうさ、シンプルに他の言ってない人とも被っちゃうかもしれないけどさ、やっぱ単純に手洗いうがいって人に合わないとかなっちゃうかな、うん、俺らも、対バンイベントはやってないし、うん、ね、そうだね、出ないようにしたしね、3月4月は特にね、極力減らしましたよ、うん、もうそれしかないもんね、自分の、ね、体調管理、手洗いうがいとか、うん、意外ね、そうですね、すいませんね。あ、いえ、もう、まゆさんどうですか。そうですね、やっぱ精神的な面で、どう乗り切ったかというか、どうやってあの時期を過ごしたかっていうと、やっぱり好きなことに没頭したっていうのが、何に没頭した。俺はギター弾くことと、あとは芸術に触れることかな、絵だったりとか、あと自分で描いてみたりとか、そういうのもやっぱり、こう上手くなりたいと思ったらやることいっぱいあって、それをやってる間にやっぱ時間は過ぎていったんじゃないかなと思いますね。いいですね。それ今に繋がってるもんね、きっとね。そうだね。リーちゃんは。そうだね、まあ、眉じゃないけども、それって多分いい、楽しいことをやることによって免疫力も多分上がると思うのね。心ね、心もね、そう。いいね、そう、まあ、そういった部分は心がけたと思うし、本当に、メンバー、他のメンバーも言ってるみたいに、単純に手洗い、うがい、家に帰った時にはちゃんと、コートはすぐに家に入る前にちゃんとかけて消毒すると。除菌してか。除菌して。えらいね、そういうことをしました。手洗いがね、大事ですね、改めてね。まだ世界中で落ち着いたわけではないんでね、改めて皆さんも、これを動画を、ね、見て皆さんも、今一度手洗いうがいを心がけて、大切な誰かを傷つけないようにね、しましょうね。僕はちなみに3月、4月は、家でずっとサウナの、なんていうの、模擬サウナというか、サウナもどきをずっとやってましたね。家で熱いお湯と冷たいシャワーを、浴びてやってました。そちらの皆さんはいかがだったでしょうか。また健康な元気な顔で楽しみにしてます。デジストリッパーでした。はい、2021年の目標や希望ということですけども、風見さん、でもとにかくツアーはやりたいね。さすがに1年間ツアーをやらなかったってことはデジストリッパー史上なかったから、もう相当ね、メンバーもいろいろ溜まってるだろうし、でも2020年はみんなすごい多分家とかで時間もできたからすごくパワーアップしたから、それをこう引っ提げてツアー回りたいなってなおさら思うようになったね。回りたいね。なおちゃん。はい。物理的な露出はね、増えるかはね、現状どうか難しいですけども、ネットとか YouTube などでの出演、配信
増えたらいいなと思っていきたい、そっちを増やしていきたいならば、ライブもツアーもできるわけにするけど、うん、はい、まあ、その方が海外の方にも ね届くし、うん、いいでしょうね。マイさん、そうですね、やっぱりライブがしたいですね、うん、まずはね、うん、届けたいです、うん、はい、ライちゃん、いや同じくですよ、ライブがしたいんですよ。もう欲を言うなら本当希望的に言うと、本当に頭も振りたいし、もう質問したい、声も出したい、ね、本当に、ね、今こんな世の中だけども、それが少しでも落ち着いて本当に、ね、また元通りに、ね、なったらいいなって願ってます、うん、そうですね。13周年の6月5日できなかったんでね、僕らまだ12歳なんですよね、実はね。なので来年はね、今年か2021年はね、6月5日2年分やりたいなと思ってますので、あの海外の方も配信見れるように、準備進めていきたいと思いますので、ぜひ画面越しに愛を確かめ合いましょう。はい、海外の皆さんにメッセージをお願いします。はい、まだね、直接会いに行くことはなかなかできないですけど、さっきメンバーも言ったように、それこそね、オンラインでイベントだったりライブとかもね、たくさんやっていきたいんで、ぜひ僕らの音楽を聞いてもらえたら嬉しいです、うん、はい、英語で無理そうですね、いろいろと、まあ、コロナ地で、まあ、状況変わったけど、僕たちバンドとファンのみんなが音楽に対する気持ちだったりは、うん、何も変わらないと思うし、むしろ深まっていってるんじゃないかなと思います、うん、英語で言うと、You are my sunshine と言います。はい、そうですね。まだまだ本当お互いにね、あの情勢は、平行線かもしれませんが、本当に配信ライブとかもそっちだったら見れるだろうし、うん、あの楽しみを絶やさずに、あの心をね、心がさりつかないように、なんかこう、日々ワクワクを探して、お互い乗り切れたらいいなと思ってます。そうですね、まあ、単純にまあこちら今見てくれてるそこのね、海外のファンの皆様、必ず会えるが来ると思うので、その日まで楽しみに待っていてください。僕も待ってます。うん、僕から一言、アブセンス makes the love grow、 離れた時に愛は育ってます、いつか会えた時には爆発させましょう。以上で実際パーでした。